らしいよ。うん。次は2033年までスーパームーンは来ないらしいけど、天体好きな人は夜の8時ぐらいに空見上げてみればいいんじゃない？うん。あんたたち行くわよ。いいわね。デビ。いいね、俺のことなんかよ。使える人は勝手に使ってくれりゃ。うん。なあ。今、だから、あれだね、人気っていうか、そこそこ、4桁クラスは、俺のこと知らねえやつは多分いねえと思うよ。おっちゃんはほら、ブロック入れすぎてからこんなもんだけどよ。おすすめものねえしよ。いいじゃん、俺っぽくて。な。全然 OK です。楽でいいよ。うん。店配信？あ、配信者の中でお店を持ったやつってこと？単独では俺じゃないかな。その前はほら、あの、ニコバーとかさ、そういうのあったじゃんかよ。その、なんていうの？そのインターネット系店舗みたいなの。俺とか俺単独だったからね。カズさんいらっしゃい。おはよう。で、俺ピンだったじゃん。一人だろ。まあまあ、最初は大変だったよ。うん。ガッチャガチャだもん。ああ。パイセンあたりとよ、俺がよ、組んでよ、なんかしら店でもやったら面白いんだろうけどな。なあ、コントだからよ、パイセンと俺は。うねえ、とか言われて。ん？とか言って。なあ、面白いな。ゆいかとはね、俺気は合うんだよ。まあ、勝手に俺が言ってるだけかもしんないけど。うん。向こうに聞いても多分そう言うと思うよ。え？いいね？とか、とか言って。それなりになんじゃねえの？うん。マジっすか？みたいな。共同経営みたいにしたっていいんだ。半々なっつって。揉めねえよ、俺は。うん。そういうのでは。うん。ああ、ちょっと鼻がなんかダメだな。みのりさんいらっしゃい。
一線退きましたからね。ああ、なんかな。うん、いや、でも、俺はまた戻ってくればいいじゃんって思ってるから。原ちゃんは。いやいや、トイレ掃除用意とか、あれネタだからよ。クラマいらっしゃい。おはよう。そんなことはもう、そんなことはさせねえよ。させねえっていうか、そんなのできるところは、持ち場は、おのおのがやりゃいいだけの話だから。ゆいがもあれだな。あの、リスナーから好き嫌いが分かれるからな。ペラーもあるからな、あれな。これはうまいから。ハラちゃんは。面白いで。あの男は。俺嫌いじゃねえよ。森とか、よっさんとかな。野田とか、あの辺よりよっぽか、パイセンの方が面白いよ。パイセン見てた？なんだか？そうそう、スーパームーンだよ、だから。夜の8時がピークっつってたで、ミノルさん。いやいや、別に何も起こんねえと思うけどよ。ただ月がちょっと接近するだけだろ。曇んなきゃいいけどね。そういう天体系が好きな人にとってはね。肉眼で見れる、あ、見れる見れる、普通に。森ちゃん。だ、曇ってなきゃだね。サワヤン、おはよう。だあれだよ、そんなじーっとよ、あれしなくてもいいけど、なんか8時ぐらいがピークだっつってたから、その時間になってあーって思ったらペッて空見上げてみたらいいんだよ。東の空に出てんだべ、ボコって。やっぱ俺の言った通りじゃん。皆既月食、あ、それもそうだよ。だからスーパームーンとそれが重なってんだよ。なあ、俺が言った通りさ、やっぱりよ、な、緊急事態宣言延長になるべや。な、6月の20日までとかよ。なんか今やってみてだけど。もうダメだんべや。で、アメリカはよ、渡航危険度をよ、日本にはステージ4出したからな。危険度4段階のマックス入れてっからな。アメリカ国民にな。
日本に行かない方がいいよっつって、であとはそれがその世界の他の国々にどうこうなんだろう影響するかな、うん、もうほぼほぼだからオリンピックはダメなんだっつ、うん、こんなの強引技でよやったら大変だね、ああ。だって考えてみるよね。プロ野球でさえよ、阪神広島戦よ、広島によ、ちょっとコロナ出ただけで3連戦中止になっちゃうんだもんな。そんなのでよ、国内のお前スポーツがそんななってよ、バチンって中止になるぐらいなのに、オリンピックどうのこうのの話じゃねえよ。ああ。そうだろう？いやもう飲食店はね、クラマね、もう無理だと思うよ。我慢できねえよ。ああ。冗談じゃねえよってなっちゃってるよ。いい加減にしてくれよって。ああ。ヒカルさんいらっしゃい。おはよう。でもよ、これだけコロナがこう全世界的に今こういう状況になってるんだから、多分日本が中心にしたって誰も日本を非難しないと思うよ。うん、間違いなく。ああ新地、北新地に行って、ああでも結局よ、クラマよ、キャバクラとかさ、ガールズバーとかあんなとこさ、アクリル板なんか置くわけねえじゃん。あ、だから今度あれだろ、もう一発給付金のあれやろうとしてんじゃねえかよ、政府は。単身世帯は6万円か、2人のとこは8万円で、それ以外家族が子供がいたりすれば10万円か、それを3ヶ月連続でやるっていう、今法案通そうとしてんじゃん。うん、困難世帯だから貯金が、預貯金が100万円以下とかな、その縛りはあるけどな。うん、だからその子供がいて生活保護を受けてないっていう前提で、あと預貯金が100万円切ってるような世帯っていう縛りはあるみてえだけど、そういうとこだと10万円10万円10万円って3ヶ月続くみてえよ。うん、コースもいらっしゃい。おです。まあ何でもまあ大したそんなね、あ、単身ももらえるんだよ。だから単身は666だよ。だから18万だろ、3ヶ月で。うん、で夫婦だったら8万円だから24万円だよ、3ヶ月で。うん。
だからブルーリーよ、根気の基準は要するにあれとだよ、あれを結局やりてんだよ、あれあれマイナンバーと口座の紐付けがやりてえの政府は。そうすると口座にいくら金が入ってるかっていうのを政府は把握できるわけじゃん。だろ、だから預貯金100万円未満の家庭にだけ給付金交付しますよっていう体で今あれしてんじゃねえの、あ、予算委員会かなんかで。うん、そうよ。だってブルーリーさ、結局さ、まあ俺も申告税務署行ったけど、税務署の申告だってマイナンバーがないとできねえんだから。んだんべ。デジタル庁とかなんとか言ってっけど、俺あんまりうまくいくとは思わねえけどな。日本は。うん。だってよ、あんな年寄り大臣がよ、な、おっさん連中がよ、んなことやってたって、どうもできるわけねえじゃん。どうすんだよって話だよな。うん。あとあれだよ、子供庁、もうほんとバカじゃねえのかって思うよ。マジで。なんだよそれよって。福祉に行政でな、金使うんだったら、子ども庁とかそんな変なことやんねえで、ちゃんとそっちへ予算つけてやれやっつう話。うん。一人親家庭に援助してやったりとか、それこそさ、今だってさ、なんだっけ、子ども食堂とかさ、ね、親が困窮しててさ、子供にさ飯もくれてやれねえとかさ、それでいっぱいあるわけじゃんかよなあ。 NPO 団体とか結構頑張ってやってんじゃん。そっちやれよ。なんだよめえよ、誰が見たってそうだよ。政治家何やってんのかなみたいな。でな、なんでああやって省庁を作るかっていうと、利権が生まれるから。うん。そこに群がってくる奴らがいるからよ。うん。で、必ず政府はそこに予算つけるからな。むさぼり合うんだよ、みんなで。だいたいよ、お前よ、日本医師会のあのトップのあいつ、なんだっけ、あのバカ。
あいつなんかおめえ政治家のパーティーおめえよ、100人単位のパーティー出席してんだからな。密はやめてくださいなんつって偉そうなこと言っててよ、てめえが言ってんじゃねえかバーカよ、クソ野郎がよ。なあ、しかもそこの講演会の会長だってよ、その政治家の。マヌケ以外の何者でもねえだろう。さんざっぱらよ、政府のことよ。ね、批判しててよ。てめえがやってんだから。ああ。中川っつったっけあれ、日本医師会の。うん、もう出てこねえんじゃねえのあいつ。一回謝罪かなんか出てきたよなあれな。ほんで日本医師会の会長辞める気あんのかっつって記者から問いただされたら辞める気ねえってよ。だからもうずうずうしいんだよな結局。辞めれやおめえよバカかよ。説得力ねえよ、もうおめえが何言ったって。なあ。ほんでよ、今度は今度でよ、あの、分科会のね、おみだってよ、もう今度政府批判に今、手のひら返し始まったろ。なあ。御用学者がよ。もう、なんだろう、風向き見てよ。俺にまずいなって思ったから、手のひら返し始まっちゃってんね。うん。拓也さん、いらっしゃい。ダンゴムシ、俺の息子立川に住んでねえから、残念。情弱を打つ。テンパリか、おめえは。住んでねえよ、バカが。てめえなんかどうせ子供も作れねえんだろ。おい。何が論破になんか、そんな話してねえだろう、この野郎。話変えてんじゃねえよ、この野郎。この野郎、ケツ蹴り上げんぞ、こら。おい。あった?ふん。バカな掲示板で遊んでろ。タコスケが。元嫁はフィリピン人で、獣医でもない。いや、うちの元嫁は獣医じゃないし、ね。どっからそんなの出てきてんの?お前バカなんじゃないの?お前。脳みそ溶けてんだろ。茨城の勝田。ね、もう今は合併して、那珂湊市になってるけど、そこ出身だから。ああ、クソが、情弱をつーともこいらっしゃい。おはようございます。頑張れよ。クソがや。もっと他の話をしてよ。何の話が してほしいの?うん。お茶投げねえとな、ブロックされるの怖いからな。うん。
大変だよな。アンチはな。いや別にいいんだよ俺。別にコメント不足でも。普通に喋れっから。うん。コメントなかったら、ね、発言しませんとかそういう、ちゃんころ配信と違うから。うん。よろしく。今何時なんだよおめえよ。あ、9時前か。ブロックされたくないんだろ。ランタってお前ら俺のこと好きだからな。おい、ダンゴム。ゲームボーイもよ。小人。ああ、いらっしゃい。おはようございます。大好きなんだな、佐野が。ハマっちゃってんだよな。わかるよ、その気持ち。あらら、いらっしゃい。おはようさん。小人、ありがとうよ。まあ依存症っていうか、まあ他にもよ、見て放送あったらどこ行ったっていいんだよ。ね。どうぞどうぞって感じ。おかりとくるわ。よいしょ。なんかつまむかな。つまむ前に、まあでも放送中飯食いたくねえかな俺。手だけ洗おう。